大丈夫ですか？進路を一箇所に集めて悟空さんたちを倒してしまうことだったんですね。お前の顔には見覚えがあるぞ。あと一人で悟空を倒せたところだったのに邪魔をしやがって。俺の時もお前しません。どうやらここにいる3人ともお前のことが気に入らないようだぞ。どうだ、ここは3人であいつを片付けてしまうという。俺一人でも十分だな。まあいい。おわしません。たっぷりと借りを返して。悪魔に頼みますよ。全てはあなたにかかっています。3人を倒し、地獄を、宇宙を、電撃地獄を守ってください。この戦いが終わればマイナスエネルギーで宇宙のすべてを破壊し尽くしてやる。それは困る。地獄へ行け。この宇宙地獄だ。俺の支配下に置かれるのだ。後のことは好きにしろ。俺は俺が最強だと証明する。それだけだ。お前らの野望はどれも叶わないぜ。全員ここで倒されるからだ。この俺とこいつの力でな、サイヤパワーの凄まじさ思い知らせてやろうぜ。チッ、少し遊びすぎたようだな。電撃地獄だ。だが俺の力はまだまだこんなもんじゃない。ボンバー、これは最強の人造人間、最強の戦士のはずだ。フラッシュボンバー。しません。そっちの時代の17号はそんなやつじゃなかったはずだ。あやつは目的を失った強さは虚しいだけだ。俺を倒してそれからどうする。またドラゴンボールを使うつもりか。そんなことは許さんぞ、この愚か者どもめ。確かに俺たちはドラゴンボールに頼りすぎたのかもしれない。でもドラゴンボールのおかげで父さんや悟空さんたちが出会い、今があるんだ。みんなが守った世界を破壊させてたまるじゃ。なぜだ、なぜ勝てない。俺は最強の力を手に入れたはずだ。もっともっと強い体はないのか。いつまでも他人の力頼りで自分の力で戦わない。だからお前は勝てないんだ、ベビー。それくらいできて当然じゃい。わしが鍛えたんじゃからな。やったな。今までいろいろありがとな。お前との戦い、すっげえワクワクしたぜ。あの妙な穴から出てきた二人はお前に任せるぞ。いえ、それは俺がやっておきますよ。
皆さんの戦いを見ていたらいても立ってもいられなくなって、でも助っ人の必要なんてありませんでしたね。トランクス、いや、お前はあの時の。お久しぶりです父さん。先ほどの戦いお見事でした。ワームホールが破壊され、歴史の改変はなんとか食い止められました。すべて正しい歴史に戻ります。おい、もう帰るのか。はい。父さん、どうかお元気で。お前もな。またな。おかえり。お疲れ様。すみません、決まりを破って飛び出してしまいました。ほんとよ、ダメだって言ってるのにびっくりしちゃうわ。すみません。まあいいわ、なんとかなったしね。これでワームホール騒動も一段落ね。そうですね、今度こそ完全決着です。おめでとう。今までのご褒美にプレゼントを用意しておいたわ。古今東西のグルメを集めたフルコースよ。こっちの建物よ、ついてきて。あの覚悟しておいてください。今までで一番難しいクエストになります。時の海王神様の料理は邪悪竜よりもはるかに凶悪なんです。どうしたの、こっちよ。神様の手料理なんてそうそう食べられるものじゃないわよ。残さず食べていきなさい。